大久保康弘役宇梶隆さんです。こんにちは。校長の大久保康弘役の宇梶隆でございます。よろしくお願いします。近藤さんと宇梶さんは第1話でだいぶコミカルなね、先ほどシーンやってましたけども、どうでしたか？反町さんとの掛け合い。先ほど近藤さんは言ってましたけど、宇梶さんは。俺はおどおどした校長なんで、全体的にこうあそこにいてもおどおどしてるんですよ。そうですね。校長が喋ろうとすると僕が喋りますからね。そうですね。はい。だからなんかこう芝居を楽しむっていうよりも、おどおど参加してる感じですけどね。普段全然おどおどしてないですもんね、宇梶さんはね。プライベートの話はやめてもらいます。前室では一番前にいますもんね、常にね。でかいから前にいるように見えるだけ。そうなんです。はい。そうですか。皆さんすごいお忙しい方だと思うんですけど、もし丸一日休みの日とかがあったらどうやってリフレッシュしますか？すごい記者の質問みたいな。まあこれはほら女性のね質問なんで、女性のね方がいいんじゃないですかね。確かに高橋さんとか何やってらっしゃるんですか、オフの日。私も結構ウェルネスを大事にしてて、もう朝からヨガ行ったり瞑想したり自然の中行ったり。イメージのまんまですね。そうです。だから本当そんな感じ。アーユルベーダのエステに行ったりとか、本当ずっともうウェルネス、健康に過ごすって、深く呼吸をゆっくり呼吸するっていう丸一日にするように。女性はでもこういう話聞いてへーってね、若いうちからなかなかないでしょ。若いうちによしちょっと明日はウェルネスに過ごそうみたいな。もうずっと寝てますね、私は。ずっと寝てる。まあそれもウェルネスかもしれないけどね。睡眠大事。大事。じゃあ続きます。はい。メルちゃんは？私はもうメアさんと多分真逆ですね。もう起きれるだけ起きて人生楽しもうっていう感じで。お酒も飲まれるんですか？お酒も好きです。はい。じゃあもう明日休みだったら前日から飲んでやろうみたいな。そんなことここで言いたくないです。そう確かにね。いや記者の人ってそういうこと聞きたいんですよ。意外と言える範囲で大丈夫ですからね。はいでもはい楽しんでます。よかったです。僕逆に宇梶さん休みの日何やってんですか？俺は犬の散歩。宇梶さんも年取りましたね。あんなにブイブイ言わせてたのに。犬の散歩ですか？はい。お休みの日は。そうですね。もう必ず犬の散歩でロングバージョンをね。ちなみにどういう犬種なんですか？チワワ。もう絵に描いたような面白さを出してきます。ドーベルマンとかではないんですね。そうですね。ね。でも若い頃はね、やっぱりレトリーバーとかね、飼ってたけど。いやだから布袋寅泰さんがドーベルマン飼ってるって聞いてやっぱぽいなと思った。わかりやすいですね。宇梶さんのチワワは本当になんかいいですね。愛らしくて素敵です。2匹。はい。チワワこんぐらいに見えるんじゃないですか？見えないから。見えるんですか？いただいております。ポーズもご自由に取っていただいて大丈夫ですので、皆さんお願いします。おー、いいですね。ありがとうございます。いただいております。順番にいただいております。上手側からです。はい、中央行っております。はい、中央ですね。お願いします。どうでしょう。ありがとうございます。いただいております。順番にいただいております。目線お願いいたします。ありがとうございます。順番にいただいております。はい、ありがとうございます。いただいております。ありがとうございます。目線後ろにじゃあお願いします。ありがとうございます。はい。順番いただいております。はい。はい、ありがとうございます。では最後です。はい、最後目線いただきます。こちらお願いします。
はい、最後に、はい、全員のポーズ、じゃあセンターに、全員指差しでお願いします。一般のお客様取れる今案内しようかな。はい、はい、ありがとうございます。そして一般の皆さんも、ただいま、撮影可能ですので、撮影お願いいたします。はい。で、一番最後に、ごめんなさい、一番後ろにいるムービーの方たちにお手振りをお願いいたします。お手振りでムービーお願いいたします。一番後ろです。